メイドインエリシー。今夜の K-POP ドッグはうぎちゃんがカバーしたんで、嬉しいテンション上がりますよね。めっちゃテンション上がりました。武田さんが愛してやまない G アイドルウギの魅力を徹底深掘り。さらにG アイドルの可愛らしいダンスにも挑戦。ごまかせてた微妙みたいな顔しないでください。K-POP ドッグ。さあ始まりました K-POP ドッグ。この番組は K-POP をこよなく愛するドッグゲストが推しのアーティストの魅力について熱く語る番組。撮影は東京タワー内のレッド東京タワースカイスタジアムにて行っています。ゲストは前回に引き続き G アイドルドッグの武田玲奈さんです。よろしくお願いします。ほんまに先週、はい、一瞬で終わっちゃったんですよね。そうなんですよね。なんかこのもっと詳しいことまで聞きたいことがたくさんあるので、全然話せなかったと思って、まだまだ話したいのにと思って。先週に引き続き特集するのは2018年にデビューした G アイドル。ファーストフルアルバム「I Never Die」は世界24地域で iTunes トップアルバムチャート1位、アメリカビルボードグローバル200にチャートインするなど大注目の5人組グローバルガールズグループ。先週私の一押しのメンバーがウギって言ったんですけど、今日はそのウギの凄さについて知ってもらえたらと思います。ウギちゃんはソロ曲も出したんです。最近めちゃめちゃ最近ですね。めちゃくちゃ最近です。先週も何曲かこう MV 見せてもらった時に、ウギちゃんの声がすごい特徴的で、そうなんです。印象にすごい残りました。武田さんの推しウギの歌声といえば低音のハスキーボイスが特徴的ということで G アイドルドッグ武田さんが選ぶ今年4月にソロデビューしたばかりのウギの魅力を紹介。まずはハスキーボイスの代表曲「フラワーズ」のカバー。マイリー・サイラスのカバー曲の「フラワーズ」って曲なんですけど、カバーなんです。やっぱ原曲とまた違った良さが、本当に違った良さがあって、このウギちゃんのハスキーボイスが大好きです。マイリー・サイラスの名曲「フラワーズ」。ウギ独特のハスキーボイスにご注目。 We were good, we were gold. Can the dream that can be so? We were right till we weren't. Build a home that watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Write my name in the sand. Talk to myself for hours. Say things you don't understand. G アイドルとして歌ってる時と、こう一人でカバーで歌ってる時、なんかちょっと印象がちょっと違くて、なんかまた違った良さもありますね。歌はすごい上手なんですね。そうなんです、本当に。さっきの「フラワーズ」って曲も私もともとマイリー・サイラスのこの曲ずっと聴いてて、そしたらウギちゃんがカバーしたんで、嬉しい。テンション上がりますよね。めっちゃテンション上がりました。確かにこのハスキーボイスすごい印象に残るし、すごい中毒性ある感じですね。そうなんです。 G アイドルドッグ武田さんが選ぶ今年4月にソロデビューしたばかりのウギの魅力。続いては MV の再生数2300万超え、ソロデビュー曲「フリーク」。これはウギちゃんの最新のソロの曲なんですけど、フリークって曲でまたガラッとコンセプトが変わる赤髪のウギちゃんが出てくるので、これもめっちゃいいんですよね。ソロデビュー曲「フリーク」。
ウギの歌声はもちろんホラーテイストとなっている MV の世界観にもご注目。She's かわいい certified freak. 見たことある？本当ですか？ The way she's moving got me crazy, got me weak. アメリカのホラー映画みたい She's な。 costa, baby. Lip dog got me loca, crazy. And she's straight out the bopa, yeah. So know how she is. When she is certified freak. かわいいね。 Today's a かわ weekend. いい。 The way she's moving got me crazy, got me weak. She is certified しかも日本ですよね、結構。あ、ほんまや。そうどんどん出てくるんです。 The way she's moving got me ま crazy. たこういうコンセプトできたかみたいな。なんかホラー要素あるけど明るいウギちゃんっぽい感じもある。そうなんです。なんか日本人としてなんか敏夫くん風のこういうの嬉しいですよね。めっちゃ嬉しいです。なんかちょっと海外っぽいこうホラーのキャラクターかなと思ったらなんか見覚え推しをいるみたいなそう推しよみたいな。面白いし可愛い PV も。よかった、嬉しい。 G アイドルドッグ武田さんが選ぶ今年4月にソロデビューしたばかりのウギの魅力。続いてはソロ曲「クリッピー」のティーザー。 Could it be magic? レトロなサウンドが特徴的なクリッピーですが、武田さんは MV ではなくティーザーと呼ばれるリリース前の予告動画に注目しているそうで、ミュージックビデオのティザーなんですけど、その中でちょっと好きなポイントがあって、アカペラで歌ってるシーンがすごい好きで、すごいなんかいい。そうか、このウギちゃんの歌唱力がすごい際立ってるなって思ってました。 MV にはないティーザーのみで聴くことができるウギのアカペラにご注目。こっからです。うまい。ティザーめっちゃ気になりません？そうなんこれですよ。これでティザーなので、なんかウギちゃんの良さありつつミュージックビデオの雰囲気も全然違うからそうなんですいつも見てるアイドルの感じと全くそう違う。全くまた新しいコンセプトでやってきたかっていう。全然違う。いろんな曲出してますね。そうなんですなんか本当に私はそのクイーンカードとかトムボーイとかのイメージが強かったからうんこういうナチュラルっぽいそうなん曲とかもですよね。ちょっとナチュラル思考な。へここまで武田さんの推しメンウギの楽曲の魅力を紹介してきましたが、ウギ本人にも G アイドル楽曲の中での推し曲があるそうで、 저는 럴리락이에요, 럴리. 이 노래 너무 일단 좀 뭔가 자신감도 생기고 약간 여러분은 월급 받을 때 이렇게 노래를 좋을 것 큐리 같아요. 어머나. 그리고 이게 또 이제 영광스럽게 우리 이현자께서 이렇게 저한테 안무를 짜주셨는데 너무 중독성 있고 한 번도 그러니까요. 네. かわいい。なんか独特。給料をもらうふうに聞くのがおすすめって何？あれ全然想像つかないんですけど。ということでウギの推し曲「ローリー」。給料日に聞くと思わず散財したくなってしまう歌詞にご注目。 I just wanna kiss and go. I just wanna feel the moon. かっこよ。 Don't you know I rock? I'ma hit the brand new diamond. Rocking like a star. Do you see my limit at night? Yellow fingers without rings like could be bright. $1,000,000 and I work it out. Switch your time while I swerve it now. Just rapping high. We got your homies down. It's gonna swerve it now. It's gonna swerve it now. 確かに散財しちゃいますよねこれ。いやこれ給料日に聞いたら普通に一瞬でお金なくなる。この曲聞いたらなんかすごいお金大胆に使いたいなって思うけど。使いたくなっちゃいますよね。面白いですね。確かにほんまに給料日に聞きたい。お金いっぱいある時に聞きたい曲ですね。ウギちゃんっぽい。武田さんの推しメンウギの魅力について分かってきたところで、続いては G アイドルのリーダー兼プロデューサーでもあるソヨンの魅力を紹介。 G アイドルの楽曲はリーダーのソヨンが
デビューから作詞作曲編曲を手掛けてるんですよね。全部やん。そうなんです、デビュー曲からなので、そんなソヨンちゃんなんですけど、実はサバイバルオーディション番組の「少年ファンタジー」っていう番組で審査員もやっていて、結構辛口なコメントでバッサリ切ることが話題になったんですよね。確かになんかこう褒めてもらえるのも嬉しいけど、こう怒ってもらえることってなかなかないから、そうなんですよね。いいですね。そんな G アイドルのプロデューサーでもあるソヨンがレコーディングでメンバーに指導する映像がこちら。 이렇게 몇 번 해볼게. 맘대로 해봐. 나 매력있게. 이것도 좋다. もうスタッフさんかのように。 완전 우기처럼 해줘. 完全にウギみたいにしてます。 나라. これは手話です。 해봐. 베이비. 베이비. 불러봐. もう超プロデューサー。 근데 더 이렇게 베이비 하면 당연히 안 되지. 베이비 how 손으로 치면서 불러. 베이비 how. Baby, how do I look? うまい。すごい。 아니야, 이렇게 해야 돼. 손으로 う 쳐봐. まい。ちゃんとうまい。 Baby, how? 아니야. Baby, how이 안 치잖아. Baby, how 둘 다 쳐. Baby, how do I look? 맞아. 이렇게 허공에 쳐봐. 네. Baby, how do I look? 그렇게만 해. すごい。 빼야 무조건 배로 하면은 죽여버린다. ちょっと辛口な。かなり辛口。面白い。最後の一言やばいんですけど。毎日のように一緒にいるメンバーにこう教えてもらえる方が、やっぱシュワちゃんもこう教えてもらった時に分かりやすいし、そうですね。教えてもらった瞬間なんか素人の私でも分かるぐらい、ね、ガラッとそう良さが出てたから変わってるんですよね。教えるのもめっちゃ上手だし、そしてさらにちょっとこの映像も見てほしいんですけど、ちゃんとさっき教えてもらった拳をこうパンチするやり方を 우와, 힘이 엄청 생겼는데. 좋은데, 좋은데. 야, 이제 때렸네. 멋나네. 더 멋있게, 더 목소리 굵게. ソヨンちゃんは全メンバーのレコーディングに立ち会ってちゃんと各々のメンバーで違う引き出し方をしてシュワちゃんだったらシュワちゃんと同じ立場になって一緒にこうレコーディングしていく。でウギちゃんには割と自由にやらせる。ウギっぽくやっていいよってさっきも言ってたんですけど、確かにそうそうそう、割と自由にやらせて、ミンニーちゃんには割となんか感情的というか、なんかもっと笑いながら歌ってみたいな、もっと挑戦的な感じでとか、なんかそういう抽象的な言い方が多くて、でミヨンさんには音楽的な言い方、それぞれ違うんですね。全然メンバーによって分けてて、やば。ソヨン様やん。天才、もうすごいですね。ソヨン様なんですよね。しかもシュファこうやってやってみたいなので、お手本で歌ってくれる、パッと歌ったのもうますぎて本当にやばい。ちゃんとうまいみたいなですよね。そんな敏腕プロデューサーソヨンですが、実は日本の文化が大好きなんだそうで、ソヨンちゃんがアニメがすごい好きな、アニメと漫画がすごい大好きなんですよ。私の3分の2はもうアニメと漫画でできてるみたいな、それを言ってるぐらい。すごい。そんなアニメと漫画で3分の2できてるのに、あんなすごいパフォーマンスできるのがやばい。残りの3分の1。セカンドフルアルバム2に収録されている「フェイト」。曲の至る所で感じる日本らしさに注目してご覧ください。新しいやつですよね。そうです、割と新しい曲です。その制服もなんか日本の制服っぽくないですか？確かにちょっと韓国っぽくないかも。そうそうそう。 평온했던 하늘이 무너지고 어둡던 눈앞이 붉어지며 뭔가 잊고 게 있는 것 같아. 確かにめっちゃ日本っぽい。そう、曲調もね J-POP っぽいんですよね。 그냥 지나치는 게 날 것 같아. 나는 생각은 다 질색이니까. この曲の最初の方に歌詞が「今日も朝から食パンを加えていく」みたいな歌詞があったんですけど、それもちょっと日本の漫画とかアニメの一コマにありそうですよね。確かになんか日本の漫画ってパン加えて走って学校みたいなイメージがそうなんですよ。強い。
で本人もこのアルバムの中で一番好きな曲って言ってました。なんかソヨンちゃんって強い感じ、かっこいい感じのイメージがあったから、やっぱそういう曲をすごい聴いたりするのかなって思いきや、こそのの本人の性格としては実は結構おとなしめというへーか、あんまり自信がないところもあったりしてて、意外とギャップもありますね。ちなみにこの曲はセンターマイクを立てて歌う曲なので、ダンスがすごい簡単なんです。なんかすごい SNS で見る本当ですか。イメージそのフェイトチャレンジっていう SNS で流行ってるんですけど、今回せっかくなのでダンスやってみません？はいやってみませんか？ダンスはやっぱこの番組で毎回やるんですけど、はい本当にできなくてそうなんですか？苦手なんですけど、私この曲好きであ G アイドル特集やる前にはい練習してたんで、ちょっとできるんですよね。本当ですか？でもその私の中でできてるだけで、こう一緒に並んでやったらできてないかもしれないですけど、それではライブクリップが4000万回も再生されているフェイトのダンスに挑戦。ファイティン！まずはフェイトのダンスを確認しましょう。 평온했던 하늘이 무너지고 어둡던 눈앞이 붉어지며 뭔가 잊고 게 있는 것 같아. 괜히 이상하게 막 울 것만 같고 그냥 지나치는 게 それではレッスンスタート。一人がこうやってる時にもう一人がこうやってなるほど。で、で次二人ともピース。もう一人がこれです。オッケーです。じゃあ私ドンそうドン。じゃあオッケーです。タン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 あ、違う。タンタンタンここ歩くだけでいいかなと思って。優しい。タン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 タラタンタンタンタタンオッケーです。タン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 やばい、普通のことできんくなってきた。右左右左右左まあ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 。ニュアンスでそれでは視聴者の皆さんも音楽に合わせて一緒にじゃじゃーん。 평온했던 하늘이 무너지고 어둡던 눈앞이 붉어지며 뭔가 잊고 게 있는 것 같아. 괜히 이상하게 막 울 것만 같고 그냥 지나치는 どうですか？ごまかせてた？微妙みたいな顔しないでくださいよ。どうですか踊ってみて私、はい座って手だけだバッチリできると思う。足なしでそうバッチリもう固まってこうやってこれやったらいいけどと思う。K-POP ロック。ここからは今注目の韓国トレンドをお届け K トレンドロック。今回紹介するのはトマトディップよ。ちっちゃー待ってちっちゃー。こちらは外はカリッ中はもちっとしたチュロスボール。チュロスちゃうやんこれボール。でも確かにこのチュロスの絞り器で絞ったようなこの線は残ってる感じですよね。まずじゃあこのお砂糖ついてるからスタンダードでいただきます。おいしい。私カリカリに揚がってるのが好きなんで、この大きさだからどこ食べてもカリカリして美味しいです。ソースはチョコレート、カルボナーラ、バニラクリーム、抹茶の全4種類。シナモンが意外としょっぱいのに合うかもっていうのに気づいたので、このカルボナーラはすごい期待大です。いただきます。味はカルボナーラなのにカリカリしてるのがちょっと新鮮で、私めちゃめちゃ美味しくて好きです。これカルボナーラが一番美味しい。私的にはこの甘じょっぱ組み合わせがめっちゃ美味しいなって思いました。この大きさだったらほんまに一口でいろんなやつ味変できるから、なんかいろんな味楽しめてめちゃめちゃ美味しいです。このチュロスボール気になった方は新大久保にあるどんぐらみへカジャーン。そしてこの後ケプラーも共感できるように歌詞を書きたいなと思って。ケプラーインタビュー完全版
次回KCONジャパン2024延長戦とかで泣きながら帰りました。古川さんが思わず涙したライブとは？さらにケプラーもケプリアも共感できるように歌詞を書きたいなと思って。ケプラーインタビュー未公開映像も。古川さんを客席で見つけたことはあります。すっごい盛り上がってます。あ、そうなんですね。すっごいガチです。もう目がもうガチです。すごい名して認知されてるとか言ってもう一度ご覧になりたい方は TVer、ABEMA でお気に入り登録もよろしくお願いします。